社員が会社に評価されていないと感じている、社員が辞めていく、社員をどう評価すればよいかわからない、そんな悩みをお持ちではありませんか？私はかつて20人規模の会社で評価制度をゼロから作り上げました。結果、社員の離職が止まり、業績も伸びたんです。コンビニ店長時代、アルバイトやパートにお客さんが楽しめるお店にしたいよねと話して仕事を任せたら、本人たちも売り上げもどんどん成長したという経験に基づいています。私が編み出した評価制度は、一般的な社労士や人事コンサルタントとは違う大企業の真似をしない現場目線の解決策になりました。社員が見てくれていると感じられる評価制度は経営層だけが作るものではありません。社員と一緒に良い会社にしたいという思いを共有し作り上げていきます。例えば、子育てや介護で働く時間に制約のある人がみんなと同じ評価項目なのは不公平だという声を受けて、加点項目によって多様な働きを応援し称える工夫をしました。社員のモチベーションを高め、会社全体のパフォーマンスを最大化する評価制度は会社からのメッセージそのものです。結果として社員のやりがいや離職防止、会社の成長につながります。今すぐあなたの会社もみんなで作るいい会社に変えられます。私のセミナーでそのヒントを見つけてみませんか？